マリオメーカーやっていきたいと思います。よろしくお願いします。早速やっていきましょう。ものすごく簡単だよって書いてあったんだけど。あ、マジかと思って。どれほど簡単なんだろうね。あ、でも結構あれじゃない ?10 秒でこれ行かなきゃいけないんだから結構むずいんじゃないのこれ。普通に走ってくだけじゃダメだもんね。ジャンプした方が早いかな?早いっぽいな。確かに簡単だ。はい、続きましてはこちら。迷路という名の鬼畜。わかんないですね。迷路はもう、時間かけて攻略していくしかない。なんか似たような、似たようなあれだな。今回はこの音符の音がちゃんと収まってるはずなんで、ご安心を。なるほどね。ほっ、しっかり踏んで、よし。はい。うん、これで、いけるっちゃいけるよね。とりあえずメット被んないとダメだろうな。はい。根持って。これ難しいな、また。被弾が。ですよねー。ですよねー。でもなんか。オッケーっぽいな。ほ、ほ、ほ。降りていいのか?うわ、むず。うや、うや!以前上げた動画の言ってる通り、コースに紹介文を書いてくれる、書いていただくように、毎回お願いしてます。ぜひね、お願いします。あ、この、今やってるコース、てか多分あと60、70か80コースくらいは、その自分が言う前に、よ、自分が言う前に、もう、自分が言う前にコースを送っていただいてた方々なので、それはやってるんですが、それはやります。それはやります。で、もう選別は始まってますね。自分の中で。なるほど。どれが正解かを見極めりゃいいんだな。じゃあ、多分これが正解だな。OK。ああ、ああ、察し。どっちに行くかな。あー、左の開けるか右の開けるか。まあ右だよな。パウピー、これパウで倒せるよね。オッケーで、ピー置いて入れる。まあ、入れねえ。もう入れた。入れた、入れた。オッケーオッケー。明らかに自分の動画の時間が短くなっていってるんだけど、1分あたり6分とかになっちゃっててもいいのかな。ちょっと不安ではあるんだよね、これ。迷路という名の鬼畜ってそういうことか。これは、こういうのは得意じゃない。こういうのは得意じゃない。ひぃー。よいしょ。さだまさっしおー、いけたー。あぶね。ここは落ちて大丈夫だったな。走っていった方が良さそうだよね。と。うん。ん?おう。持ってけーサインかなー。とりあえずここ。
お、お、そっか、落ちるとダメなのか。あ、すげえ、勝手に死んでくれる。無限1アップだ。うわー、ここむずい。これ必殺技思いついたわ。これで待つ。あ、あれはコインに変わらないんだな。知らなかったわ。これで落ちても死なないっていうね。これでも普通にむずいな。くそ、音に集中を狂わされる。乱される。ええ。いや、むずい。普通にむずいぞ、これ。必殺技考えた。ブロックの真ん中に降りて、勝手に拾ってもらう作戦。いや、でもね、あれだ、一気に行かないとダメだな。こうだな。あ、それでもダメか。このブロックが右動いてるときにジャンプしないとダメだね。お、うん、そうだね。了解。音！ああ、くそ。乱される、心が。なあ、惜しい。よし。うー、パウパウか。じゃあ多分両方持ってくんだな。両方は持ってけねえか。片方持ってくんだな。どっちだろう。どうだろうな。右上にもし行けるんだとすれば、ああ倒しちゃった。ドアの裏にさ、あれ隠れてるよね、スターがさ。気づいた。よし。チェイ！オッケー。お、なんだなんだ、ブロック！オッケー！あぶねえ。多分あれ落とされるやつだな。これは？これは普通にこういう感じか。オッケーオッケー。お、ゴール見えたね。でもあれだ、トゲメットがないとダメなんだな。マジか。本当にあった。やったーい！デカマリオになっちゃいけないっていうやつか。はい、ではご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。